しんだ先にね待ってるんで。なるほど、もう苦しんだな。いやちょっと仕事しにかけますわ。見たいな、プンってあの消えるやつ見たいな。第三停止をしたらピュンってシュンが見たいな。みんな隣は今日やってていいな。いいな、隣は200超えてないな。いいな、いいな。なんか隣出る説ありません？自分の。あります。あれ何なんだろうな。すごいわかります。そのせいでファンの方とかに、はい、水木さんの隣座ったら勝てるって言われてます。やっぱり。はい、じゃあ一旦鏡落ち着いたんでちょっと店内状況を見ていきたいなと思います。よし、まず壁際からいきましょうか。ハバネリも、まあ、ちょいちょい積んではいるな。並びって感じではなさそう。並んでんすよ、ユニア車。1、2、3で、僕の鏡で、お隣さんも積んでる。待ってくれ、俺だけやへこんでんので、バッカー、まあ、ちょっとスマスロ分かりづらいとこもあるんですけど、はい、この前2000枚。並びかって言われたらちょっと分かりづらいですけどね。あと分かりやすいのはジャグラーとかですかね。これか、絶景絶景、ハッピーハッピーハッピーみたいな。ショウ君が店内歩いてるとか不思議なんですよ。店内を見回っている姿を見るなんて。はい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 、絆に飛んでるな。まあ、並びだけってわけでもなさそうですね。アクエリオンの間で、今日ちょっと打とうかなって思った養女戦記積んではいますけどね。あー、ここか。トワルと黄門茶碗、怪しい。ここの6台見えましたね。これ間違いなさそうだな。番長ゼロ、番長ゼロ、イニシャル D、 イニシャル D。ここは番号悪くてもワンチャン行きましたよね。まあそんな感じですかね。だいたい見えてきましたね。あ、ちなみに引き戻しなかったですか。水木さん言いづらいんですけど、はい、イニア車と僕以外の鏡が良さそうです。あれ、えい、じゃあ両サイドいいってことですか。良さそうですね。おっと、あれ、俺が下手くそです。これまあ可能性はゼロじゃない。ゼロじゃない。なんかあの初代サラバンから相性悪いんだよな。あ、ほぼサラバンですもんねこれ。わかりますわ、初代サラバン相性悪かったな。あれも勝てないですもんね、なかなか。いや本当に本当に勝てない。6つ持ってもみたいな、ねえっていう。チャンスはもらえるけどみたいな。私チャンスゾーン行くかな、これで。おチャンスゾーン今 100% ですもんね、突破 100% です。うまっ。さあ、さきちゃん行きます。来た、スイカ姉。スイカ姉さん、得意のスイカ姉さん。いい、いい女。あ、レアヤク引いた。あ、いやチェリーか。あ、強チェだ。うまっ。あら、どうもどうもね。すげーうまいな。本当に負けてんすか。負けてるんですよ、こんなにうまいのに。よくわかんないな。マジでチャンスゾーンうまいな、今日。どうした、レア役めっちゃ低いじゃん。くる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 、よし、オッケー。さあ、革命ボーナスです。よし、チャンスゾーンだけ本当にうまい。あ、水木さん、はい、200のゾーン抜けました。なんかいらない報告来ました。嘘だろ。おかしいなぁ。100のとこでも来てないし、これ絶対 A だわ。 A 抜けないですね。今日オール A なんですけど、ほんまに。高設定はモード動くんだけどな。あれ、よし、さすがに。おしおしおし、とりあえず1回。さすがにね。さすがに、さすがに、そりゃそうよ。あと2回頑張ろう。よし、2回目。
か違和感来い。よし、とりあえず3回で、あと1回だ。あと1回、あと1回です。やば、じゃあラスト行きますよ。お、見に行きますね。じゃあ食べましょう。水さん、ケツだけです。ケツだけで。そうですよね、ケツだけですよね。チュンってチュンってするだけなの。そんだけ。お前どれ。おー、子役くれ。来た来た。あ、なんか違和感起きろ。もうすぐすぐすぐ消えて。あ、あ、いや、これら最後、これら最後っすよ。水さん、なんだこれ。あと1回だったじゃん。あと1回ぐらいいいじゃん。あー、惜しいな。あと1回くそー、惜しい。あと1回が一番落ち込む。そんな70やっぱむずいな。あれほんとむずいんだよな。なんなんですかね、行くときサクッと行くのに。やばい、抽選で引き継が果たしたかもな。ははは。あともうすぐ僕も2000ゲームで AT1 回か。 AT1 回はきついですね。そういう台じゃないんだけどな。ほら今日はもうね、私じゃなくてメインは翔くんなんで。はいはいはい、鏡見ててるし。そうなんですよ、メインです。あれね、ぜひほとんど今日の動画翔くんが映ってるはずなんで鏡歩いてるだけですけど大丈夫ですか。踊らせてください、鏡あ、アキラだ。演出弱かったけどな。アキラ好き。アキラ大好き。みんな大好き。当たるんで。みんな大好き、アキラ。早く出撃しろ、アキラ。うわー、行かないんだ。アキラ行かないんか。うん、珍しいパターン。あんまない、見たことない、僕初めて聞いた。よし、肩温まってきましたね。そろそろ本気出しますか、水木さん。そうしましょう。あ、出していきましょう。こっからですよ、こっから。もういいやろ、本気出して。うん、よし。ちょっと手抜きすぎちゃったんでね。お遊びはここまでだな。やっぱりこう売れる人っていうのはこういうところにドラマ作りますから。よし、チャンスゾーン行った。キューマだけど、今日初キューマ。リプレイ、リプレイ引いていこう。いいっすよ、本気出しちゃって。行ってきます。はい。あら、すごい色。お、当たりました。桜柄なんですけど、桜柄でやってんのこれ。 お花柄なんですけど、プッシュボタンが。初めて見ました、これ。わーい。あ、当たりました。ナイス、イエーイ。いいですよ。どっちですか。革命でいいよ。 OK、 革命。おー、うまい。得意な革命さん、助かる。まあ、これね、こっから本気出すところなんでね。で、約大きく。よし、水木さん、じゃあ俺も本気出して600のゾーンになってますわ。お願いします。8点かな。うん、はい、次回国。出直します。オーディションから出直します。お、当たるやつじゃないですか。当たるやつです。おー、3万8000円かな。652。あー、嬉しい。ナイス。じゃあ AT 入れます。お願いします。じゃあ失礼。うん、よし、水木さん。お、入りました。チャンス目来ました。おお、ある。3分の1。ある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 。はい。本気のジャスティンを見せるしかないか。お願いします。見せちゃってくださいよ。ちょっと私ペースだいぶやばい。だいぶやばい。だいぶやばい。ああ、じゃあ僕頑張るか次は。お願いします。わかりました。3分の1は確定レベル。
そう。おお。ふざけんなマジで。さすがにきついなこれ。きつい。きついですね。もうゲーム数なくて526枚なんで。ああきついな。さすがにこっからデンベルはさすがに。いやそうだよね。僕もきついっすね。あれホールドした。先ホールドきた。終わるかと思ったら先ホールドきた。えまだまだ目指せるってこと？もしかして。マジ？40。おい42枚って何やお前、順当1枚やんけ。そうだよね。わー嫌だ。あとベル4回ぐらい。うわーあーあーうわーあー終わっちゃった。入れられなかったです。あー同じくです。俺42枚で終わったの初めてなんですけど。42枚。42枚。これなかなかですね。なかなかっすよね。42枚はやばい。順当1枚や。ほんと今日うまいのチャンスゾーンだけなんですけど、どうしましょう。成功率 100% ですよ。すげえ。チャンスゾーンだけうまいな。まるでミミズのようなグラフしてますけど。おや、ちょっとおやおや展開ですよね。そう、ちょっとおやおや展開なんですよ。2000枚、2000枚、3000枚、すごっ。あー、じゃあやっぱそれ違いますよ。やっぱすごいっすね。安定感あるわ。あー、ショックの台は違う。おかしいな。水木さん、朝日9番で撮ったんですよ、はい、俺。ああ、だから多分センスがなかったんだ。惜しいとこまで行ったけど、もう引くに引けないですよ、水木さん。ちょっとごめんなさい、俺引くに引けない。別格なんだな、やっぱ別格でしたね。なんか1000ゲームくらいで見抜けそうだなっていうぐらい別格でした。あ、マリエだ。うわ、マジ今日初マリエ。かわいい？かわいい。みんなかわいいやないかい。かわいい。マリエ強いからな。かわいそうね。さあ行きます、単独出撃。いいね。マリエは失敗できないよこれ。マリエはミスんない。あれはアキラですら 100% できてるんでね。確かに。あ、マリエなんてちょちょいのちょいです。ミスるようがないっすわ。ナイスはナイス。行くよマリエちゃん。マリエの時いつもこれだもん。もうサクッと当てちゃいましょう。サクッと。マリエちゃん、マリエ、はい、うん、OK。ノーです。全然ノーです。ああ。マリエ。マリエ。お。ちょっと。マジ？お、おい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 、ちょっと待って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 。え、今まで失敗してなくてマリエで失敗するの？逆。え？マリエで失敗しました。おかしい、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 敵が逆なんすよ。逆逆逆、いや本当逆。え、マリエで失敗した。マジか。きつー。ここに来て、いや多分高設定だと思うんだよな。こないだ打ったロッドそっくりだ。チャンスゾーンのキャラクターの良さと、はいはい、
モードというか当たるところがいいというか、あ、基本的に500超えてないんですよね。早っ。あるんじゃないかなって思うんですけど。え、今日2人6打ってんすか。あ、多分翔くんのは違うと思う。あ、違う、さすがに。あ、さすがに。あ、メスさん200のゾーンスルーしました。あ、うん、さすがにね。さすがに違うな、これは。うん、ジャンプゾーン入ります、とりあえず。はいはいはい。ジャンプゾーン中、今日スーベルしたかった。さっきちゃん、いい女です、行きます。得意なやつだ。いい女、スイカ姉ちゃん、さあ行きますよ。はい、お願いします。もう失敗できない。来た、当たりました。本当にあれですね、マリエ以外。なんかマリエだけがダメでした。あの女、あの女ダメだな。あの女許せない。みんな大好きな女のはずなんだけどな。ありがとう、さきちゃん。さきちゃんが一番好きだよ。いいね、さきちゃん。さきちゃん、ナイス。さきちゃん、革命ボーナス。さきちゃん、いい女なんで、革命ボーナス。いい女だわ。一番いい女。ここは大丈夫でしょ。いやー、あと60枚ぐらいで安いな。60枚ぐらい、4回だ。5回かな、5回必要する多分。いけ。5回は気合い。いけ。いったー。マジすげえ。気合でいきました。これか、これが気合いってやつだ。気合です、ただの気合いできました。気合すげえ。あー、よかった。気合やば。よし、行ってきます。あら、すごい。いや、変な汗かいた。その AT はほんとすごい。こんだけ入れてんならもうゴスルしてていいんだけどな。次6回目ですやったらもっと希望持てんだけど。そうですね、青菜かもしれないです。はい。いや、ちょっと待って、あなた、あなた、そういうとこだよ、本当に。なんで一回も突破しないかな。おかしいって。やっぱミミズなんかな。なんか可能性ありそうですよね。多分ちょっとプラスになりかけてたから、マリエのチャンスゾーン外した感がすごい。なんかちょっと変だよな。さっきもな、外れで突破しちゃってるからな。マダラさんとメジャーリーグ行きました。お、熱い。チャンスアップはありません。怪しい。だよね。600超えました。うわー、きつい。それはきつい。だいぶきつい。相当きつい。当たった、当たった。当たりました。当たりました。わかるんすか。あー、ちょ、あ、なんか V 揃いました。あ、革命です。おーおーおー、もう、もうなんかな。反応に困っちゃうな、これ。おーおー、しか言わない。とはい、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。6ゲーム残しです。うまいです。すっごい簡単に AT 入ってくれます。これで3戦抜けてくれたりすればな。あるぞ。あるのか。どうだ。全然まだまだあると信じている私は。もうちょい当たるんで。お、今もうすぐ9枠なんで。もう当たるんで。早っ。
5ゲームで KJ って言った。やっぱりか、やっぱりかやっぱりそうなのか、やっぱりか。なんか増えたけど、1200枚持ってるけど、おお、増えてはいるけど決してプラスではない。おお、終わっちゃいました。やっぱりそうなのか。うーん、これはもうさすがに抗えないや。抗えない気がする。抗えない。長い旅でした。952ゲーム投資67,000円。投資、投資から聞こえなくなった。1000円大丈夫、60ゲーム以上もらえるんで。この60ゲームで仕留めます。本当ですか？任せなさい。お願いします。着地 6%、 6% 来た。 6%、 6% 得意だぞ。ここない、惜しい。あー、もうこれ気合が足りないですね。気合が足りないのか、空回りしちゃったか。やばい、ラスト、まだ。ショウくん、はい、まさか。なんか音楽止まったけど、まさか120枚くー。これは、はい、さすがにですね。バルブレイブはさすがに、さすがにね、さすがにね、さすがに打てないですねだと思いますね。というわけで、私はお先に実戦の方を終了とさせていただきたいと思います。わかりました。ショウくん天国見ますよね？はい、見ます。ではちょっとフラット店内見ていきますね。あ、お願いします。はい、じゃあ最後店内ぐるっと一周していきたいと思います。日本あんまり見れてなかったんでなんですけど、鏡、確かにこの台直撃引いてますね。これ普通にショウくんの左から6台あるんじゃないですか。分かんないけど、まあ1台ちょっと初当たり重いからそこだけが引っかかるけど、まあ、バッキーはな、分かんないんだよな。まあ、だけ見て角には出てるからそんなに通常時回してないと思う。角さんも出てますね。出てるけどジャンソンの当たりはいい。左端角からここまでありそうですけど、バルブレイブが周り全然悪くなかったんで、あ、分かんないですね、スマスロ正直。ブブブなんて特に分かんない。ワンゼロ2台、イニリ4台、ここは確実ですね。バラエティのドリフターズから5、6角出てますというところで、1、2、3、4、5、ウルトラマンまで並びかな。やっぱ波動高いですね。で、良さそうなのがレールガンか、仙台じゃないですか仙台なんでもう6台とかいう次元超えちゃってるんですけど、8台並んでます。ハッピー3台、絶景3台。私自身が怪しいと思った、怪しいあるんじゃないかなって思ったところを全部上げていくと、マイニディ、鏡、レールガン、ドリフターズのところのバラエティで、あとハッピージャグラーで、バッキー、バルブレイブ、これで7箇所なんじゃないかなと思います。マジ
最後に夢を与えてくれる。最後になかなかやばいかんよ。これはまさか天国というやつか。今日初めて見た。やった、来た、やった天国だ。85ゲーム、やった間に合うぞ、間に合うぞ、これまだギリギリ今 AT 入れれば間に合うんで。あーやばいな、水木さんに超えてないもんな。今待たせちゃうことになっちゃうな、申し訳ない。ちょっと待っててくださいね。すぐ取り返しますね。気合で来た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 、これをやりたかったの。うわーレディーだ、ゴーでガーもう一回。うわ、もう一回当てよう、天国もう一回当てよう、天国ループ。うわっつ、これは熱い。これ多分気持ちいいやろ。え、これ弱地当たるやつじゃね。さすがに熊まで行ったもん。まあ多分広角の 3% ぐらいを引いたんじゃないかな。発展しない。ああだよね。今エンジンかかるんだね。はい、降格中のジャックチェリー、ありがとう。70ゲーム残り26枚、セーフ、耐えてるよ、最後まで耐えてる。急に流れ変わったわ、青。一応ねジャックチェリーはね青出やすいかなって言われてるんで。さあ来ました皆さん、これは入れるってか入る。青は 80% ぐらい入るんだから。いや初めてね大量の極み呼んでいただいて6万7000負けて帰れないよ。大丈夫、カットイン赤強い、ありがとうございます。さあ AT だ、レインボーでカットインなんで 95% っていうね。今回の鏡はね7枚目で入れるとエンジンかかるんですよ。やっぱそれぐらいかないとなかなかエンジンかかってくんないんだよな。60がいいな親から、さあ何ゲームぶりだ。あーまあ3000ゲームぶりぐらいか AD。よし兆候ある、これはある、 20% 取ってる。来たさあトランクを引くだけ、何事だ。一発目ジャックチェリーか、いい、引けないではいい。黄色ループ打ってます。まだ、あー微妙か、あー 25% かな今のは。あー1個か、
まあ、とりあえず天国にいたらもう駆け抜けはないんで、そっちに駆けますか。でディスクもらおう。これディスク取ってたら本当にワンチャンあるんだけどな。やっぱディスク取んないとね、お話になりませんわな。なかなか終わった。高設定した。多分喧嘩売ってるやつですね。387枚。引き戻しだけ見ていいですか。マカロンだけど、マジあるやん。引き戻してますわ。嘘引き戻してるやつやん。え、これ本当に悪いんかな。一応こうせてから出たしな。マジプレミア。うそーん。125ゲーム引き戻し。うわー、これなんか俺悪いかもしらん。うわ、もうちょいなんよな。200踏みてー、200踏みてー。これじゃ届かない。473枚。まだまだ。もう一回引き戻し、もう一回引き戻し。でこういう時に限ってね、200のゾーンで当たるんすよ。いや知ってる知ってる、わかる。200のゾーン見た終わりですかね。終わります。200のゾーンも外したんで僕はここで終わります。いやボロボロでしたね。実戦終了。お疲れ様でした。でした、お疲れ様でした。でした。ちょっとね、なんか最後の方を粘って打ってましたけど、すいません、お待たせして。いや全然全然、いくらでも待ちますよ、出てるなら。あの後、はい、ちょっと奇跡起こったんですよ。奇跡起こった。起こりました。ほう。水木さんとあの返しが繋がなくなってから、はい、天国まで見ますねっつって、はい、打って、うん、天国で当たり、お AT に入り、お、すごい、抜けて、うん、引き戻して、うん、抜けて、うん、終わりました。なんか予兆はあったんですけど、最後の最後。予兆はね、何か起こる気配はあったんですけど、起こんなかったんですね。え、あ、結果。結果？はい。結果言いますかこれ。言いますよ、結果。結果。いいですか。一応あの知らないんでね。あ、詳細は。はい、詳細知らないので。3082枚。67本回収が386枚、うん、マイナスの2696枚、うん、先生ちょ、おかしい、本当にこれは申し訳ない。一応ですよ、はい、あのマイナスはマイナスなんですけど、あ、マイナス、はい、マイナスです、はい、はい、マイナス140枚。あー、なるほど、はい、うまい、もう勝ちみたいなもんです。先生先生、本当に細かく言うと投資が25本。はい、はい、で回収1010枚。まああの朝ね、はい、乗り打ちって言ったんで、はい、もうこれルールなんで僕はちょっと申し訳ないですけど、いや全然乗りますよ。ああ、なるほど、はい、まあマイナスですもんね、はいはいはい、一応、はい、まあマイナスだったら大体一緒ですもんね、マイナス、どっちもダメですもんね。おい、こら、あ、違う、おい、すいません先生、調子乗りました、すいません、はい、
ず出てんぞクズ。すいませんもうちょっと本当に明日から真面目に行きます僕は。今日までです。いやまあね今日はちょっと仕方なかったですね。稼働も高かったんで移動もできなかったですし、惜しかったですね。惜しかった、はい、15番ぐらいやったら取ってました。多分ちょうどいいとこ。ちょうどいいとこ、はい、9番は早すぎました俺には。ちょっとねもったいなかったですね。じゃあそうもうちょっと後ろでよかったっやったら多分埋まるじゃないですかそこら辺、はいはい、で取れたとこが多分真ん中ぐらいの適当なとこ取ったら勝ったんですよ。たらればなんで ねそうもう言い訳です。先生見にくい言い訳ですよ。まああの鏡の出し方を覚えてから、はい、もう一回ぜひ来てもらって。わ、はい、かりました、はい、その時呼んでください、はい、お願いします。ぜひお願いします、はい、というわけで、今回も最後まで見ていただきましてありがとうございました。ありがとうございました。また次回お会いしましょう。さよなら。ありがとうございます。私も好きな番組がいっぱい。チャンネル登録お願いします。